テロップ書いた。こんばんは。すごくない？背景がもうさ、ちょっとすごいでしょ。すごいでしょ。生誕そう、誕生日より誕生日らしい背景だね。あ、そう、ありがとうございました。今日はね、生誕祭をさせていただいておりました。ありがとうございましたありがとうございましたね。ザ誕生日って感じだよね。これは私が膨らませた、誕生日の日に膨らませた配信じゃない、もう脳がちょっとごっちゃになってる。さやかっていうスタンドフラワーにつけてくださってた風船持って帰らせてもらいました。あれ、かずささん、タワーありがとう。何タワーだろう。ありがとうございます。ありがとう。え、そう、スタンドフラワーなんていうのかな、スタンドフラワーかな。ありがとうございました。あの、ツイッターにも載せてるので、ぜひ全貌はツイッターで見てください。そう、このカエルもね、スタンドフラワーについてたの持って帰らせてもらった。かわいい。なんかリンゴ、そう、リンゴもね、もう全部持って帰った。私、スタンドフラワー全部持って帰りました。リンゴもだし、お花もね、ここに置いてるんだけど、まだ目の前にもいっぱいあるの目の前にもいっぱいあるの。だから私、本当にもう家がお花と風船だらけで、ちょっとね、今すごいことになってますえ、持って帰ってくるのすごい大変だったよ。もうタクシーのトランクいっぱい乗せていただいて。そう、ちょっと生活スペースはね、ないんですよね。でも嬉しい、お花大好きなので全部持って帰りました。ありがとう、ありがとう。千畑さんもタワーありがとう。すごい、梅雨だ、梅雨っぽい。もう今は足の踏み場ないね。ありがとう想像つくすごいでしょ、すごいでしょ。しばらくここショールーム用背景にしようかな。でもちょっと一つ問題なのが、お花もそんなにお家花瓶ないから、この量のお花私はどうしようっていう問題はありますけど、花瓶は買おうかな。花冠もね、めっちゃ可愛い。ありがとう、ありがとう。すごい、ティアラみたいになってるの、なってるの、可愛い。ありがとう、ペンライトカラーのオレンジで、嬉しい、本当に可愛い私の花冠嬉しいです。本当に皆さん今日はありがとうございました。ゴールドシップさん、めっちゃ可愛いギフトありがとうございます。今日はね、そう、私さ、生誕祭の日はウィンクめっちゃしますとか言ってたじゃないですか。でもなんか変に緊張しちゃってて全然できなかった。1回しかできなかった。ちょっとその点はすごく反省してます後ろが彩香になってる。確かに。さあ、もうこっち側にあるんだよね。でもうちょっと、もうこれはこのバランスを多分崩したら大変なことになるので、もう彩香でやります。さやかですけどね。そう、ウィンクね、全然できなかったの。そう、だからもうビンゴの、そう、終わりに焦って、あ、私ウィンク一回もしてないじゃんって気づいて、ビンゴ終わりにしました焦ってしたけど、だから一回しかできてないな、確か。え、そうなのよね、振りもね、間違えた振りも間違えたの。あの、ひまわりのさ、何これ、なんかすごい水の中になってます。ありがとうございます、ありがとうございます。一光さん、ありがとう。なんだこれは、なんかすごい幻想的で綺麗だった。ありがとう、ありがとう。え、かわいい、この人、ありがとう。え、かわいい、なんか生きてるみたい。デキンガーさんもいっぱい
アジサイありがとうございます。緊張した。なんかひまわりの振りも途中間違えちゃって、あってなってあってなって、どこだろう。あとビバハリケーンの普段全然間違えないようなとこで、なんかあれこれなんだっけってなった。そう、私さ生誕祭で絶対泣かないつもりだったんですよ。というか泣こうと思っても多分泣かないだろうなって思っててなんかね、なんか普段泣くことでもステージ上に立ってたら、私なんて言うんだろう、ちょっとこう人前っていう意識があって、なんかねその感情が自分の中に入ってこないという言い方おかしいな、なんかちょっと違う自分じゃないですか。だから多分泣こうと思っても泣かないだろうなって思ってたんですけど山井さん、クマありがとうございます。ありがクマ、もう号泣でしたねもう号泣だったね。いやー、大号泣だった大号泣でしたね。びっくりだよ。私そんなに皆さんの前で泣いたことなくない？ありますか？なくないですか？初めてかな？どうですか？私が忘れてるだけかな？もう泣いちゃった。もうその結構もうね、序盤の方から泣いちゃった。ちょっと悔しいな泣かないつもりだったんだけどな泣いてしまったな。なんかなんで泣いたんだろうなんか込み上げてくるものがありました。だってさ、ずるくない？あんなさ、なんか STU に入った時の頃の 話とかさ、なんか入るまでとかさ、なんかもういろいろと思い上げてきて、思い出してきて、そう、なんか6枚目で選抜入らせていただいたとか、6枚目6枚目か、武道館の時とか、なんかもうなんかもう泣いちゃったよ。あれはずるいな母さん上手でしたね、お手紙書くの。あ、生誕祭とはそういうものなのね。いやでもびっくりした、自分が泣いたことにびっくりしてる今。びっくりした。またちょっと読み返そう。そういろいろあったなって思って。よしひこさん、何なんだろう、ありがとう。すごい水になってるみたいな感じかな。ありがとう。そう、お母さんとお姉ちゃんが来てくれてました、今日は。だから緊張してたというか緊張してたというか、ちょっと結構見てた。そう、来てたのよ。視線分かりすぎ、本当？ずっと見てたって、分かっちゃった？分かっちゃった。ちょっと上の方にいたんだけど、分かっちゃった。めっちゃ笑ってしまった。あ、いたいたってうん、初めてかな。お姉ちゃんが来てくれたのは初めてかな。どうやらね、お姉ちゃんずっと泣いてたらしくてめっちゃ泣いてくれたらしくて、なんか初めのもう1曲目2曲目とかはもう泣いちゃってて、まともに見れなかったとか言ってたらしいよ。
正しいよ。分かっちゃった分かっちゃったか。姉ちゃん そう優しいね。で手紙とかでも泣いた、めっちゃ泣いてたって、嬉しいな。ふみさんお疲れギフトありがとうございます。お疲れ様です。このさ白いふわふわは何ですか。ホタル、黄緑のふわふわ、ホタルかな。すごい綺麗だね。ありがとうございます。ありがとういいお姉さんなのかもいいお姉さんなのかも。そう、私も手紙を書かせていただいてて読んだんですけど、それは昨日の夜書きました。昨日の夜じゃない、昨日の昼書きました。前日に書いたね。いや本当にね、もうありがとうございます。皆さんのおかげで本当に今日という日を迎えれたので、本当にもう感謝しかないです。ありがとうございます、ありがとうございますかわいいカエルも感謝してます。すごい嬉しかったな今日は。ハッシーさん結婚してギフトありがとうございますありがとうございます。個人的にはあやぱんのちょっと待ったにびっくりした今言ったのあやぱんってなった。どんな言い方だったっけ。なんかすごいちょっとばん、え、なんて言ってたっけ。すごいね、えって思ったの覚えてるちょっと配信で見直します。あれは見直そう癖があったね。すごいでも全力でちょっと待って言ってくれて、もうありがとうありがとうサーヤンのろうそく芸、そう、サーヤンのろうそく、ろうそく消すのもねちょっとなかなか消えなかったりあったんですけどサーヤンが手紙読むのがうまかった。サーヤンうまいね、すごい。もうね内容がもうスッと入ってきて、それであんな泣いちゃったのもありますね。サーヤンかわいい、ティアラになってる。ティアラ見えてる？見えてる？ティアラ、ティアラになってる。かわいい、全部かわいい。ありがとうございます。本当にもうたくさんの愛を感じました。たくさんの愛を感じたね。声聞きやすかった、読むの上手。なんかさ MC とかでもさやかりについてみたいな話してくれて、すごいそわそわしちゃったそわそわしちゃった。裏とかで着替えながらあーってあーいやーいやーうんなかなかないよね。すごいやっぱり生誕はうん年にすごい年に1回だね。生誕ならではだね。もうこれが毎回だったらねもう心臓がね持たないからね生誕は年に1回ですね。すごいもうみんなありがとうフフフ、知らない話も聞けて嬉しかった。
同じ誕生日なの？共におめでとうだね、おめでとう。何言ってくれてたかな。リアルメンタルクリニックやってるんだねって。でもそんなそんな大々的にはしてないけど、してないけど、メンタルクリニックになってなってるならよかった。アンネイ、アンネイ、え、アンネイって言いません？何の話だったかな。サーヤンと話してて、リンちゃんは私の癒しだよみたいに言ってくれて、私もサーヤンは私のアンネイ、なんて送ったっけ、なんて送ってたっけ、ちょっと待って、忘れちゃった。アンネイ、なんだっけ、ヤン、ヤンヤン、ヤンヤンヤン、え、あ、違う、全然違った。あ、アンネイをありがとう。リンリンと売れて今日楽しかったっていうのに、私も顔文字、安寧をありがとう顔文字。で、サーヤンから安寧はてなはてな顔文字ってきてて、あ、ちょっと話が止まってますね。ちょっと返信、その後にもう誕生日になってたから、サーヤンから誕生日おめでとうって当日に0時00分に来てます。それにちゃんとそれにはちゃんと返信してるから。それにはちゃんと返信してるから。いや、いや違うんですよ、違うんですよ、返信をね。なんか会話の終わりって難しくない？あ、アンネイって言いませんか？アンネイ、なんか安心、アンネイな存在みたいな。言わないのかな、言わないのかな、聞いたことないの。ちょっとあれだよね、なんかさ、 MC の時もアンネイ、アンネイって結構なみんななってて、サーヤンがめっちゃアンネイを言い直して、安心のアンに、あのネイ、ネイでアンネイってすごい説明してくれてて、なんか申し訳なくなっちゃった。あ、使わないの。ちょっと返信、 LINE の返信はちょっと返します、返すようにします。ちょっとこの後も私が送ります、手紙読んでくれてありがとうってちょっと送ります。え、アンネイって使わないのか、使うかと思いました。そう、安らぎをありがとうみたいな、そういうことがね、言いたかったんですけど、あら、あらあら、あLINE の返信は早いですよ、私最近は。多分前ほど、前のように1週間後とかに返すことはなくなりました。そう、鍵穴もしました。鍵穴落ち着いてた？最近ね、鍵穴を読むのにはちょっとだけ、あの、噛まずに読む方法を私習得したので、ちょっと鍵穴はちょっとあんまり噛まなくなった。
すごい一面オレンジ色のペンライトで、あれだよね、初めのドリーミングガールと、なんだっけ、夕日と僕の太陽とひまわり、あ、夕日はもともとか、ひまわりと僕の太陽もあれだよね、オレンジ色にのペンライトで合わせてくださってました。え、ペンライトいっぱいありがとう、ありがとう、すごい嬉しかった、ありがとう、すごく綺麗でした。ありがとう、嬉しい、伝わったよ、もちろん、ありがとうございます。でもひまわりちょっと振り間違えちゃったのが、私すごくすごくちょっとやっちまったってなってます。 DMM 越しでもオレンジ綺麗だったの、そうなの、ちょっと確認します、明日、ありがとう。そうそうそう、オーバーチュアも照明さんがもう照明をオレンジにしてくれてて、ありがとうございました、ありがとうございました、すごいもう素敵な、本当に素敵な一日でした。誕生日21歳、良い1年になりそう、なりそう、皆さんのおかげです。いや、泣いちゃったな。最高のスタートになりました、ありがとう。カエルの手かわいいでしょ、すごい触った感じもふわふわでかわいいの。生誕ティー着てくださってた方も結構いて、ありがとう、ありがとう、ちゃんと見えてましたよ、生誕 T シャツ。めっちゃね、めっちゃ褒めてもらえた、嬉しかった。今日ね、リハーサルとかも私着て行ってたんですけど、お揃いお揃い、メンバーとか衣装さんとかめっちゃ褒めてくれて嬉しかった、ありがとう嬉しい、すごいアンニュイな絵って言われた嬉しいな、そんな額縁に入れて飾らなくて大丈夫アンデイじゃない、アンニュイですアンデイではないです。え、セーターティーで電車帰ってるの、え、ちょっとだ、え、いい、え、嬉しい、ありがとう、来てくれて、私ね、一応上着着て出かけましたちょっと上着着ようってありがとう普通に出歩いて大丈夫かなちょっとひよったちょっとね、あの交通機関に乗ったりしていかなきゃだったので、ちょっと上着日和らないで、じゃあちょっと普段使いしようかな、レッスンとかにも着ていこうかな、
常使いあり、行きも帰りもセーターティー着てた。ありがとう、ありがとう。今日の髪型はね、ハーフツインだった。ちょっと外そう。ハーフツイン、え、めっちゃ可愛くない？見て見て、ちょっと見てえ、見て、え、これ、え、可愛いティアラなの。私ティアラなんて初めてです。ありがとうございます。可愛い。本当のお花、本当のお花、本当のお花ですか、これは。え、本当のお花、え、作り物、え、本物っぽくない？ドライフラワーなの？本当？ブリザードフラワー、ブリザープッドフラワーとはブリザード、氷、氷の花待って、ブリザードって何だすか、何だすかって言っちゃったブリザード凍らせた花らしいです。あ、ブリザーブド、何ブリザーブドって本物なのかな、調べよう。ちょっとブリザードではないんだ、ブリザーブド、ブリザー、え、ブリザードフラワー、ブリザードフラワー、ブリザードフラワーもあるけど、ブリザーブ、保存された、え、枯れることがないのえ、枯れない花なの、どういうこと、どういうこと、ブリザードフラワーとは。え、でもさ、すごいスタン、もう話が変わっちゃうけど、スタンドフラワーもすごい可愛かった。え、あまり枯れない。え、枯れないの？あ、長持ちする、乾燥させてある。え、そうなんだ。じゃあ毎日つけよう毎日つけようかな。枯れないの、すごい。ずっとずっとあるの、嬉しい、ありがとう。すごいね、もうカエルとリンゴとってすごくすごく、なんかありがとう、私のことを考えて作ってくれたのが伝わって嬉しかったです。もうリンゴの、リンゴももういっぱい私ゲットしてきた。おお、おお、もういっぱいいっぱいある。この何個ついてるんだろう、全部持って帰ってきたから、もうリンゴには困りません作り物だけど、どうしよう、飾っとこう。え、なんかクリスマスツリーでもあったら飾れるんですけどね。21個なの、そうなの、21個なの、ありがとう、そういうことか、素敵、そんな、そんなこだわりも、ありがとうございます。食べられないのか。
今日初めてスティーブ、うおおかじってみて。そう、今日はねハーフツインでした。あの、私の母が、私ハーフツイン、ストレートのハーフツインがとても好きらしくて母がね来るときはだいたいハーフツインにさせられます。そうなんですよ。そういった事情で今日はストレートのハーフツインでしたね。確かに母がいる日わかるね。確かにハーフツイン分かっちゃうかもね。そうなんですよね。なんかでもね、お母さんは DMM とかでは結構見てくれてたらしいんですけど、実際僕の太陽公園に来たの初めてだったから感動したって言ってた。すごいいろいろ発見があった。グランボギフト可愛い、ありがとう、ありがとう。髪切りたい？確かに髪切りたいよね。髪伸びたよね。え、髪伸びたよね。私こんなに伸びましたこんなに私伸びました。髪の毛どう思いますか？ちょっと長い、もうロングじゃない？これはロングな子じゃない？ロングな人じゃない？結構長めですね。伸びたでしょう。もうちょっとしたら切るかも。もうちょっとしたら切るかもしれないな。お姉ちゃん優しそうだった。お姉ちゃんだよね。優しいのかもしれません。優しいね優しい、うん、優しいよ優しいよね。カモとはってカモって、お姉ちゃんとはうん優しいです、優しいですよ。すごい、だって泣いてくれないもんね普通。似てるのかな。でもお姉ちゃん、姉ちゃん、え、どうなんだろう。そんなね似てないとは思うんですけど、そんな似てないとは思います。でもたまに友達とかにお姉ちゃんが会った時、笑った顔が似てるとかは言われたことある。そう、お姉ちゃんは天然というかちょっとそんな感じです。え、お姉ちゃんはお姉ちゃんとは呼んでないです。あの、名前で、名前まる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 ケロって呼んでる。まるまるケロって呼んでます。あれ、何が、え、多分前も言ったことあるよ。姉ちゃんのことは丸々ケロって呼んでて、私はさやケロかカエルって呼ばれてる。誕生日の日にもね、
確か LINE くれてました。お姉ちゃんなんて呼んでるかな、私のこと。あれどこだ、どこ、あ、普通に誕生日おめでとうだけだった。あ、ケロとは呼ばれてなかった。でも言っていいかな、怒られるかな。でも今日もね、あのさっき LINE が来てて感動したケロありがとうって来てた。感動したケロありがとうって来てるから、私もなんて返そうかな。こちらこそ来てくれてありがとうケロと返します。こちらこそケロ、また来てケロ。なんて返そうかな。って返す。あ、嬉しいケロ、嬉しいケロ、ありがとうケロって返します。お姉さん推しですか。そうだから多分ね、ちょっとね、普通の兄弟とはちょっと違う、ちょっとなんかちょっとね、ちょっと変わってるかもしれません。おしましで、お姉ちゃんおしまし。面白いと思いますよ。大丈夫かなこれ。お姉ちゃんが今ショールーム見てたら、ちょっとなんか後で言われるかも。見てるかな、見てないか、見てるかな。でもね、そうということで、うん、泣いちゃった、もう泣いちゃいました、生誕祭でも。素敵な一日を本当にありがとうございました。そう、ビンゴで最後ウィンクした。大丈夫だった？なんかね、今日写真撮っていただいてる時ウィンクしたら、ウィンクめっちゃ上手じゃんって言われた。スタッフさんに言われた。今日は調子がよく、あ、今日調子がいいですね。今日は調子が割といいですね、ウィンクの。あ、今日はいい日です、今日はいい日です、これ。あー、じゃあもっと公演ですればよかった。ウィンク3回はしますって言ってたのに1回しかできなかったです、私。残念です。また次の生誕22歳の生誕祭がありましたらウィンクしようと。そう、生誕祭に合わせて、そう、調子を、あ、今は下手でした。今のウィンクは忘れてください。調子を、あ、ちょっと下手になっちゃったもん。調子は合わせてきたはずなのにな。いや、でもすごい幸せだった。ありがとう、本当に本当にありがとう。ということで、もうこんな時間なんだね。いつも皆さん本当に2年半本当にいろいろあったんですけど、ずっと支えてくださって、見ててくださって、こうして出会ってくださって本当にありがとうございます。21歳は、そうだな、いろいろと進化していけるように頑張ります。いつもありがとう、ありがとう。楽しみましょう。ということで、じゃあ壇上を読ませていただきます。タワーのお礼はまたまとめて後日させていただきます。
はい、13位 TM マンさんありがとうございます。12位ヒデキンガーさんありがとうございます。11位ハーツさんありがとうございます。10位ボールドシップさんありがとうございます。9位コミさん、うん、お疲れ様ありがとうございます。8位ヤマイさんありがとうございます。7位鳥さんさんありがとうございます。6位ゆずきちさんありがとうございます。5位ハッシーさんありがとうございます。4位よしひこさんありがとうございます。3位いっこうさんありがとうございます。2位かずささんありがとうございます。そして1位ちばたさんありがとうございます。ありがとう。そして本日のラッキチさんは辻ちゃんです。おめでとうございます。ありがとう生誕の手紙でさやちゃん、さやちゃんって呼ばれてるのがバレちゃったねでも今最近はそんな呼ばれてない気がする。最近なんて呼ばれてるっけな。もうさやちゃんですね。お母さんからはそう呼ばれて育ちましたね。ありがとう。皆さん本当に今日一日、今日生誕祭ありがとうございました。幸せでした。これからもよろしくお願いします。いつもありがとう。もう切れちゃうかな。おやすみなさい。ありがとう。ゆっくりと休んでください。おやすみ。バイバーイ。ありがとう。バイバーイ。かわいいな。